気ままにダラダラ。小チャンネル。やばい。これやばい。汚染度上がってるんですけど。これ死ぬんじゃね？これダメなんじゃね？もう。これ抑える手段ないよな。たまらんて。こんなところで。いや、これ止まらんぞ、絶対。ですよね。けど、ここでリスポーンはするはず。なんでやなんでやなんでここなんや。おかしくない？ちょっと待って、どこよ。ちょっとまた初めっからとか嫌なんですけど。そうでしょ？ここは明らかに違うと思うんですけど。絶対違うね。こんなん見たことないもん。ちょっと待て。こっちは武器もなんもねえんだから。待て。言い過ぎでしょ。ちょっと、なんかないか。車炎上してるし、これダメだね。やめて。とりあえず乗っていこう。よし。なんか本当にドラマのウォーキングデッド思い出すわ。ゾンビに追われてって。ここ出れないの？出れんのかい。間からはもうちょっとここ抜けよう。とりあえずよこしょ。来てる。よし。もうこれで車つないででも元の場所戻るしかねえな。これちょっと待ってよ。やっと新生活始まろうとした時にこんなことある？でもこんな車あったか？よいしょ。いや、ここじゃねえな。また乗り継ぎ。よし。うわー、ガソリンねえ。積んだ。逃げる。うわ、もう 20% なんだけど。やばいっす。あれ？ちょっと待てよ。ここもしかしてさ、あれ、寝袋置いたとこじゃね？ここに。だとしたら、そこ曲がったところにガソスタがあって、あるか？ガソスタ、あれないかな？また違うところ？もうわかんねえよ、もう。どこここ？痛い。あ、これあかんぞ。これやばいぞ。やばい。これあかん。もしかしてここ我が家？どうだ？ああ確認する術もなし。ひでえよ。どこだよ。ここどこだよ。つらい。これはガソリンありそうだ。17%。オッケー。壊すのお前ら？マジで？ちょっとやめてよ、そんなこと。マジで？うわ、爆発した。飛んだよ。そんなこと起きんの？やめて、マジで。やばい。俺の新生活が。よし。このまま逃げ切れるはず。一回回り道して。うおやめて。マジやめて。もう平和に生かして。よし。脱出。やっとだよ。見覚えがある。ここじゃねえか？確か。
うーん、一応ここが我が家だとすれば2階にベッドがあれば確定なんだけど、でもこんなズボンなかったもんな。どうなんだろう。2階上がって右手側にチェストとベッドがあれば我が家。頼むぞー。ゴー。お、あったー1時間ぶりに戻ったー。中身はちゃんとある。よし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 。でもこっちのは消えちゃってるな。まあしゃあねえか。多分ロストしたのかなこれ。よかった、戻れた。よーし、そろそろもう下のバーの食料とか水、感染とかも気にしてかないとダメだね。なんせ毎回水問題と感染の問題でデスしちゃうんだよな。まあ大体ちょっとお勉強してきて理由は分かってるんだけど、なんせ汚染されたねものを今まで食べてた。だからダメだったね。まあ汚染っていうか、まあ古くなった腐ったものを食べちゃってて、それがダメだったみたいなんで、どうしようかな。次はまあ探索がてら、まあ飲み物やら食べ物を確保しに行こうか。まあもうチェストも作ったからな、でかいの。アイテムはまあ置いたりもできるし、そろそろちょっと本格的に始めていこうか。ここ行くか。そう、水なんだけども、まあ普通に水飲んだらいいじゃんって思うかもしんないけど、なんかね、水はすでに汚染されてるらしくて、で、まあ古い食べ物とか飲み物は浄化しないと、まあ食べたり飲んだりできないみたいなんだよね。これ、まあこれも古くなってるコーンだな。まあ浄化はちょっとね、特殊なアイテムがいるんで結構めんどくさいんだよね。だからどっちかといったらこういう缶のものとか、これがありがたい。こういうバーとかね、たまにチョコバーもしてるけど、これを今回ゲットしていきたいんだよな。カフェとかなら水系あるもんないか。あるじゃん、アップルジュース。これはいいもんよ。あれはね、無条件で腐ってないから本当はありがたい。これもダメだな。やっぱり水分系少ねえな。俺この奥行ったことねえな。あそこコンテナみたいなとこがあるんだけど、あそこってまだ行ったことないよね。ちょっとあそこを邪魔してみるか。なんかあればいいんだけど。警察ゾンビかっこいいんだけど、その服欲しいな。ちゃんとバッジついてるしいいな。ないかな。これはバレるか。これじゃないんだよな。ポリスアーマー服。お待ちかねの警察の服か。どれ。防弾チョッキ。どうなんだこれ。まああんま意味はないと思うけど、まあ一応いただいていこう。それより警察の服の方がいいんだけどな。ここの建物もなんかあるかな。よいしょ。一応上とかもありそうだけど。ここ入り口。お邪魔します。やっぱいるの。結構隠れてるっていうか、動かずにいること多いからな。こっちもね、
やっぱいるよね。よいしょよいしょ、ほらしょ。よーし、ここ何なんだろう、造船所か。でもあんまりいいアイテムないな。まあチョコバー、これはいただいていくか。いらないものいらないもの、ビタミン別に今いらないか。よいしょ。で2階があって、まだいる1匹だけ。あ、気づくの早っ。なんか足音でも気づくらしいけど、どうなんだろう、あんまりよく分かってないまだ。バレット、これが弾かな。近接武器ってか多いな。どうしよう、ちょっとゴルフクラブはちょっといらんか。ゲットしておいて。お、何これ、ウージーあんじゃん。やったね、新しい銃だ。すげえすげえすげえ。あ、久しぶりの新しい銃。ちょっともうコルトなんかいらんよ。ウージーくれウージー。すごいな。ちゃんとなんか実名っていうか、ちゃんとした形見るの初めてだな。ちょっと持ちたい。あ、かっこいい。何気にね、ウージー銃の中で一番好きだからな。ちょっと撃ちたいけど、もう4発しかねえんだ。4発か。どっかゾンビいない？よいしょ。ゾンビ全員やっちゃったかな。あ、いた。これ、おー、すごい。おー、かっこいいな、やっぱり。さすがウージー、いいね。これ弾作りたいな。弾どうやって作るんだろう。ちょっと待って、ほいやっぱハンマー強え。どうしよう、これ組み合わせれるのかな。マガジンとバレット、あ、無理か。じゃあマガジンとシェル、あ、できた。スイフトマガジン。けどこれ明らかになんかコルトとかそういう系統のじゃね。これ違うな。ってなったら他のアイテムになるのかな。どうなんだろう。ウージー専用の弾があるのか。これまた調べてみんとわからんな。チェストもこれだけ増えて、アイテムのねスロット数もかなり空きができたんで、いやー、かなりやりやすくなったね。アイテムもだんだん集まってきたし、まあ仕様というかゲーム性も分かってきたし、いやー、これから本番やね。やること増えるよ。で、さっきちょっと言ってたこの銃の弾、これについてなんだけど、これはね、やっぱり弾とマガジン、また別のねマガジンがいるらしいんで、それはまた今度探索にでも出た時にちょっとついでに探しに行こっかなーって思う。まあウージーとかなんか特殊な形っぽかったからなかなか見つかるかどうかわかんないけど、まあ冒険出てみないことにはわからんな。まあ近くに町もあるみたいだし、まあ迷子防止がてらちょっと近く探索するのもありかな。なんで、あと今更なんだけども、この動画のまあもう言うとくけど最後の目的としては、うちを立てて終わろうかと思うんで、まあ何パート先になるか分かんないんだけど、一応ねそういうアイテムもあるみたいなんで、まあ最後はね自宅作りたいね。ちょっとそれを目的に今後もやっていこうと思うんで、どんなんなるやろな。ちょっと今から楽しみやな。とりあえず早う用を開けて冒険行きたい。ワクワクが止まらん。
紹介しようと思ってて、すっかり忘れてたんだけど、これ、コーンシードでトマトシード。これが、まあ、コーンとトマトの種なんだけども、よいしょ。4番。これね。これが植えてあると、まあ、一定時間で、まあ、作物が育つみたいなんだけど、でこれがね、ちょっと面白いところが、これわかるかな？腐ったトマトと腐った人参。これをクラフトすると、種が手に入るんだよね。これはね、ちょっと面白かったって思ったんだけど、でも今までなんで使ってなかったかっていうと、成長が遅いんだよな、俺。なかなか成長しないんだけど。まあとりあえず、まあ植えておいて、まあまた育ったら収穫かな。なんかこれが一気に育つアイテムもあるらしいんだけど、結構レアらしいんでね。俺はまだ見たことないんだよな。ただこれをさ、どうなんだろう。もっと広い場所でやった方がいいよね、これ。絶対ここ効率悪いもん。まあ一応、今畑作る気はないけど、まあ将来的にもし作ったら、もっともっと活用しようかな。それより絶対な、チョコバー食った方が早いと思う。なんか現代っ子の発言やけど。現代っ子でごめんね。絶対チョコバーの方がいいわ。気ままにダラダラ。小チャンネル。